この修理テクニックを覚えれば簡単に50万円も節約できます。ひどく壊れたプラスチック部品もわずか2ステップで完璧に修復可能です。まず、不規則な穴を正方形に切り揃えます。プラスチック板を差し込み、アルミテープで固定します。ハンダゴテをボルトに変えて、接続部分を加熱して、プラスチックを溶かし融合させます。次にタイラップを使って内部を補強します。表面には金網を置き、加熱してプラスチックとしっかり一体化させます。最後にテープを剥がせば、破損部分は完全に修復完了です。次に、ひび割れたプラスチック部品の場合、まず鉄線をスプリング状に巻き、波形の形に成形します。片面にシールを貼り、もう片面に鉄線を置きます。ハンダゴテでプラスチックと融合させます。最後にタイラップで補強すれば、ひび割れは綺麗に消えます。あなたもこのテクニック習得できましたか？